はい、皆さんこんにちは、ミカプロダクションのミカでございます。ということでですね、ただいま急遽動画を撮っているんですけれども、先ほどですね、プレイステーションの方からですね、新しく情報が出まして、なんとですね、コントローラーの裏面ですね、いつもこう、まあ、僕使ってるコントローラーなんですけど、こちらのね、裏面のとこにパッドというか、その背面のボタンを押せる、そういった機械が数量限定で発売されることが決まったということですね。これね、結構僕嬉しいというか、すごい多分普通からしたらそんなにでかいニュースじゃないと思うんですけど、僕ら多分 FPS 住民からしたら、 CS の FP 住民からしたら結構なニュースで、これめちゃくちゃすごいことで、今まではまあスカフのコントローラーだったり、まあプレイステーションからもなんかプロのさ FPS 機用のさゲームコントローラーとかも出てたんだけど、まあいかんせんやっぱりスカフは公式じゃないし、やっぱりそういったプロのやつもね、意外となんか使いにくかったり、普通にこういう純正のコントローラーみたいな配置じゃなくて、十字キーが下で、こういうコントローラーのカーソル左側この上の方にあったりして、めちゃくちゃ使いづらかったんですよね。まあそんな中で裏面にね取り付けれるアダプター、まあ多分動画今出てると思うんですけど、これが出ることによってですね、純正のコントローラーでその裏面のね背面パッドも使えるってことで、これによってね何が起こるかというと、まあ、FPS 知らない方はあれなんですけど、まあ、しゃがみ動作とかジャンプ動作、これが裏面のパッドで行えるっていうのはすごくでかくて、まあ、打ち合いにおいてやっぱりそういう敵のね銃弾をかわすってことは結構重要なことで、相手の弾を受けないようにしつつ、ちゃんと相手に弾を当てていくっていうのがやっぱり FPS において結構重要なことで、まあ、それがね行えるってことになると、やっぱり結構いろいろ戦績とかもね変わってくるということで、まあこのニュースね、まあニュースって僕はツイッターで見たんですけど、まあすごくいい感じだなと思ったので今回ご紹介しました。で、数量限定で発売日は多分まだ未定なんですけど、まあこれによってねまたちょっとCS の FPS がちょっと熱くなるなって、僕もまたゲームしまくりたいなと思います。はい、ということで以上です。ありがとうございました。